皆さんこんばんは、北田夏子です。今日もですね、面白い食材を手に入れたので大好きな盛岡冷麺のトッピングにしちゃおうと思います。でもうお腹空いてるので作りながら食材の説明をしていきたいと思います。私割と中途半端に焼くよりトロトロになるまで焼くのが好きなので、よく焼きでいきます。なんかすっごい美味しそうな香りする。いいね。皆さん、ナスってどうやって食べるのが好きですか？私、小さい頃ナスって結構嫌いで、でもなんか焼きナスにしたらすごい美味しくて、ナスの上におかかを乗せて醤油を振りかけて、その食べるっていう食べ方、もうそれからも大好きですね。トルコの方だかにナスの面白い食べ方があって、なんか坊ちゃんが坊さん、坊さんがなんとかかんとかとかいう名前のナスの料理があるんですよ。名前忘れちゃったな。なんかお坊さんが気絶する的な、なんか名前だったと思うんだけどでは火を止めます。ではこちらのお醤油入れていきます。ハツカリ醤油。こちら黄色インゲンと紫インゲンです。こちらの紫インゲンは日本だとパープルホープっていう種類が一番出回ってるみたいです。でこの2つとも青空市場で手に入れたんですけれど、そこのおばちゃんに品種を聞くのを忘れていて、どの品種かわからないんですけれど、まあ、おそらくパープルホープじゃないかなと思います。日本だと手に入れられる機会っていうのがほぼなくて、かなり珍しいんですけれど、どちらかというと家庭菜園で作る人が多いみたいです。でこちら2つとも塩茹でしていくんですけれど、普通茹でても真っ黒いままだと思うじゃないですか。どんどん緑に戻ります。だいたい30秒から1分で普通のインゲンと見分けがつかなくなります。ちょっと残念だねもうすでに中がもう緑色なんだよね。ではこちら茹でていきます。まずは黄色インゲンです。で紫インゲンも入れちゃいます。塩は強めにしています。どんどん、あ、緑すごい、緑すごい。
で上がりました。では冷水に上げていきます。でも肉厚で美味しそうだね。その友達が来た時にこちらのインゲンをすまし汁にして出したんですよ。その元々の真っ黒い状態のを見せたら気持ち悪いって言われてでは次の食材です。こちら本日使う冷麺です。戸田久の冷麺ですね。後ろに作り方が書いてあるのでこれと同じように作っていきます。で中身がこちらが麺ですね。こちらがスープとあとキムチの素です。でよく冷麺って韓国のイメージが強いと思うんですけれど、韓国冷麺と盛岡冷麺って結構違くて、韓国冷麺はそのそばのような灰色の麺で、盛岡冷麺はこういう黄色がかった麺だそうです。では茹でていきます。お、透明がかってきました。この色見るとあれを思い出すな、そうめんかぼちゃ。来年またそうめんかぼちゃ手に入れたらご紹介したいと思います。はい、では冷水にあげて盛り付けていこうと思います。はい、完成しました。紫インゲン、黄色インゲン、昔ナスとか他にもいろいろ使った盛岡冷麺です。すごいね、もともと紫だったとは思えない。では食べていきます。ではいただきます。なんか普通のインゲンより甘い気がする。こちらは昔ナスです。あー美味しい。私麺食べるのすっごい下手で、普段なんかうどんばっかで、ラーメン食べるようになったのもこの 2,3 年ぐらいで、それまでは本当 2,3 年に1回ぐらいしか食べなかったんですよね。だから麺食べ方がすっごい下手で、あ、なんかコツとかあったら教えてほしい。最近一気に寒くなったから風邪っ引きさんが増えてきましたね。インゲンは免疫力を高める効果もあるので、ぜひみんな食べてくださいね。ごちそうさまでした。紫インゲンのその紫から緑に変わる過程というのを楽しんでいただけたでしょうか。急に寒くなってきたので風邪とかひかないようにインゲンいっぱい食べて元気に年を越しましょう。まだ早いかではご視聴ありがとうございました。北田夏子でした。